こんにちは。私最近ね、いろんな雑誌でなんか取り上げてもらうことが多いみたいですね。メールの、営業のメールを送っていただきましたら、読みますんで、電話とかのね、取材だとすごい助かりますね。今回はなんかこういうやつ、まあ、この雑誌、まあ私普段雑誌って読まないですけど、グッズドレスって書いてあるな。多分男性向けのやつなんですかね。別に女性が読んでもいいと思うんですけど、こういうね、いろんな商品紹介をする雑誌があるんです。商品紹介って YouTuber がいろいろやってますけど、やっぱ、そんだけ人気があるってことなんですね。全然なんか普段商品紹介でやろうと思わないんですが、そういうわけで、そこでね、こんな風に取り上げていただいたんですよ。北海道の、銀山という駅でですね、しかり別、いや、銀山で、銀山の山の中雪がめっちゃ降ってるところでね、電話して、雑誌社の方とね、取材していただきました。で、ここに書いてあることを読もうと思いますが、旅行系 YouTuber スーツさんに聞いた、旅先でどんな機材で動画を作っているの？フットワークの良さと流れるような喋りの解説で人気の旅行系 YouTube クリエイタースーツさん、年間200日以上の旅をしながら撮影し、しかもその途中で編集しながら動画をアップしているという、からどんな機材を旅先に持っていき楽しい動画を作成しているのか聞いてみた。こちらに許可もらって読んでますので大丈夫です。旅には非日常がある。初めての土地、知らない街を訪ねると新たな発見。この辺はいいや。どんな用意をして動画を作っているのだろうか。長期の海外に行くとき以外は荷物のほとんどが撮影機材なんです。と、チャンネル登録者数20万人を超える人気クリエイターのスーツさん。一般の方は旅行の荷物のほとんどが衣類じゃないですか。正直言って撮影機材は重いし荷物は減らしたいんです。だから着替えはほぼ持ちません。下着はパンツの替え1枚とシャツも1枚。両方とも夜ホテルで洗っても朝までに乾く速乾性素材にしています。こんな話までね、していただいてるのも全然問題ないんですけど、これ、まあ、じゃあまずいくつか紹介する中で、よく視聴者の方からも聞かれるんですけども、スイスウィン1058-48リットルというやつなんですが、最近動画で使ってませんけどね、荷物が大きい時なんかは、長旅の時とか使いますよ。ゴロゴロゴロとこう転がすキャリーバッグの、背負うタイプのやつを、使っております。で、それは、まあ、背負うこともできるし、転がすこともできるというキャリーバッグでして、車輪は2つしかありません。だから、水平に持って移動させるってことはできないからね。ちょっとこう移動させるのに、手間がかかるのは、デメリットですけども、基本、まあ、それをゴロゴロ転がすというような形で長旅をやっています。で、これのいいところは、何かいざという時に、例えば今から山に登るとかですね、混雑している駅の中を歩くとか、そういう時には、キャリーバッグではなくて、リュックサックにしてそのまま行くことができるという点です。自転車に乗る時なんかも有用ですね。荷物が重くても乗れちゃいますから。で、普段はずっと転がしてる。で、このね、キャリーバッグ、背負うことができるキャリーバッグ使ってる人でよく言うんですけども、転がしてばっかりで、リュックサックとして使う機会がほとんどない。だったら普通のキャリーバッグの方がいいだろう。っていう話がね、あるんです。で、それは、そう思う人もいるかもしれないし、そういう考えで、このキャリーバッグにもリュックサックにもなるのを買わないっていう選択もありだと思うんですが、私の場合は、旅行中に発生するいざという時に対応できるという、そのね、もう、その効果を発揮するのはもう10日に1回とかでも買わないんで、そのいざという時に使えるから、だから、このリュックサックにも、キャリーバッグにもなるやつを使っております。これ1万4000円前後らしいですね。これ実はもらい物なんですよ。もうボロボロに壊れちゃってるんですけど、スーツさんのコメントを読みますか。撮影機材は一つ一つは小さくてもまとまるとかなりの重量になります。そうなんですよ。ですから移動の時は基本的には転がして運ぶ方が楽です。でも未舗装路だったり、そう神社とかね、する場合は背負えた方がいいかなと思って、このキャリー荷物が整理できて使い勝手がいいです。うん、そんなことを答えた記憶があります。次、カメラですね。ビデオカメラ、今ここで一つ視聴者の皆さんにこう映像を撮ってお送りしているこのカメラが、私の撮ってるものですけども、カメラは2台持ちということになっていまして、もう1個どっかにあったような気がしましたけど、あったあったありました。もう1個のカメラは、今ご覧に入れますけど、まあこれですね。今同じものがこの向かい側にもあって私を撮影してるんですけども、ソニーハンディーカの FDR-AX45、実勢価格10万円前後と書いてあります。なんか私9万とかで買ってますけどね、よく。スーツさんのコメント、僕らは映像の命ですからビデオカメラはいいものを使いたいんです。それにもし途中で壊れたらということを考えると、やっぱり2台持ち。このカメラは本当に綺麗な映像が撮影できるし、撮り回しもいいんです。本当その通りですね。これね、ちょっと今後もしかしたらもっといいカメラに更新しようかなっていう計画もあるんですけど、4K の撮影ができるんですが、 4K 機能は実際には使っておりません。かなり大変なんですよ、4K は。データが大きすぎてね、まず送信するのも大変だし、パソコンもすぐいっぱいになっちゃうし、もう SD カードもいくつも持っていかなきゃいけないし、もうめちゃくちゃ大変。だから、4K じゃないんですけども、その代わりに、
フル HD の、まあ、最高レベルの、画質にしてですね、フレームレートというのがあるんですが、あの画面がこう滑らかに、できるような、仕組みがあるん でそれはね、やっぱりこのカメラじゃないとなかなかできないから、あの 4K 撮影は機能封印してますけども、あの滑らか撮影で、出しておきます。ちなみに 4K の滑らかっていうのはこのカメラだとできないんで、あのいろんな YouTuber がねこれ使ってると思いますよ。見てるとあの本当に、なんかヘズマリュウとかのね、あの動画見ると、あの YouTuber もこれ使ってんだとかありましたね。で、次に携帯電話なんですけども、あの Google Pixel 4というのかな、そういうやつを使っております。ここにはですね、高性能の写真撮影に加え Google アシスタントやモーションセンサーなど最新のテクノロジーが詰め込まれたスマートフォン、まあちょっと Google アシスタントとか初めて聞いたんで、まあ、あの全くその機能は私使いこなしてないと思うんですけど、値段書いてないな、これいくらで買ったのかな、ちょっとね、いくらで買ったのか分かんないです。多分14万とかだったと思う、すごい高いやつですけどね。あのなんかこう携帯電話ね、安っぽいファーウェイ使ってるとかなんとか言いながら、なんか結局お前14万の携帯電話使ってるんだってあの思うと思うんですけど、あのね、スマートフォンっていうのをね、あのいかに有用に活用するかっていうのが YouTuber のもう重要なポイントなんですよ。あのまず何か変なものが現れると、まあ、例えばね、歩いてたら上から隕石が落ちてきたっつったらすぐ撮らなきゃいけないじゃないですかっていう時に、あの例えば背中にリュックサック背負ってるとそれを下ろして、で、そこからこう開けてね、あったあったビデオカメラとかやってたら間に合わないわけですよ。そうじゃなくて、あ隕石来たっていう風にできる必要がある。もうそのすぐに撮影することができるようなものをちゃんと持っておかなきゃいけないし、その画質は良くなきゃいけないと思って、それでね、あの投資しました。もう要は、なんていうの、あの、バタフライナイフってありますよね。あれみたいなもんで、あの、バタフライカメラですよ。そういう機能として、スマートフォンを使いました。まあ、買いました。で、それからもう一個は、そうそう、例えば飛行機の国際線に乗ってビジネスクラスとか、まあ、ファーストクラスとか乗るじゃないですか。でそういう時にね、あのこんな大きいカメラとか持ってたら、あいつなんだろう、ラウンジで写真とか撮ってもううわーって感じになりますん でそれで、ラウンジ の, あのこう例えば料理の写真を撮るってなったらば、これをこう撮ると十分綺麗に撮れるんですよ。でね、これなんでか知らないけど、なんかすごくあの色味をこう綺麗にするような機能があの入ってるみたいでして、これで撮れた写真はね、もうそれはもう素晴らしいの一言ですよ。もう下手なビデオカメラとか一眼レフカメラとかで撮るよりも、サムネイル用の写真とかもね、もうこれで撮っちゃった方がいいものができるっていう場合がね、もう往々にしてあります。なもんでちょっと皆さんに見せようと思ったんですけど、例えばね、こんな感じですけど、これはあの大阪の、だから道頓堀ですけどね、あのまだコロナウイルスが出始めの頃、綺麗じゃないですか、夜景モードっていうのもあってね、これでなんか適当にピピッと押すと、すごい綺麗なのが撮れるんですよ。例えばこれです、あとは、あの長野県の木曽路のですね、何宿って言ったっけな、奈良井宿か、宿場町のところの中に入って撮ったんですけども、すごい綺麗に撮れるでしょ。これはもう大事だなと思って、もう、まあ、なんか色が何でかよくわかんないけど綺麗に撮れるし、まあそれはまあおまけみたいなもんですけど、加工技術がね、あのコンピューターがいいの入ってて素晴らしいと。でそれから手軽に撮ることができる、あまり仰々しくなく、ちゃんと人の迷惑にならないように撮ることができる、そして何かあった時にすぐ、使うことができるということで、この携帯電話はもうカメラとしてあの使っていると言ってもいいです。だからまあ実際にはあのカメラだけではもったいないんで、電話付きカメラって感じですけどね、まあ、それはもちろんやらないんだけですかとかいうことももちろんします。それから続きまして、バッファロー HD-PGAC-2U3 と書いてありますけども、これはですね、今皆さんに紹介しても大丈夫だな、ちょっと引っ込めてご覧に入れましょう。まあ、最近ずっと使ってるんで、そろそろ更新しなきゃいけないなと思ってるんですけども、外付けの SSD というやつですが、あの 1TB の中に入るようになってますが、外で撮った動画をこの中に保存しておかなければやっぱりちょっとうまく、活動することはできないということで、これは大事ですね。あのパソコン、私も大容量のやつ買いましたけど、せいぜい 512GB です。もうこれをいくつか持って、まあ、大体の場合2つとか持ってきますけどね、ここにもあのそう書いてありますが、まあ、なんで2つ持っていくかっていうと、あのこれ、まあ、基本的に使うものはこれなんだけど、やっぱ後回しにするとかいう使用頻度の低いものはもう1個の方にあの入れたりとかね、まあ、いろいろ使います。まあ、ちなみに、あの、使用頻度の低い方はこっちでして、これはあの 2TB のやつですね。2TB のまた別のやつです。これは確か、SSD じゃなくてハードディスクだったかなと思います。それからですね、次は、SD カードです。あの、ソニーのやつでして、SFG シリーズ、TAF と書いてありますけども、これも高かったですよ。普通のね、クラス10、まあ、クラス10ってのは読み書きスピード最高のやつでして、動画撮るにはクラス10じゃないといけないんですけど、
で、その SD カードの普通の市中価格の2倍しましたね。倍の値段。でもね、あの倍の値段するとなんかお前贅沢志向だなって感じすると思うんですけど、あの今まで普通のやつ使ってたんですけど、それがね、3ヶ月ぐらいするともうなんかちゃんと読み込まなくなったりとかするんですよ。で、読み込まなくなっても、まあ、とりあえずカメラが読み込まないだけでパソコンは読み込んでくれるんで、データの引っこ抜いたりとかそういうことはできるんですけども、まあ、やっぱね、旅行中にいきなり SD カードが壊れたりとかすると困ると、代わりの SD カードをどっかから用意したりとかしなきゃいけなくなるんで、なかなか壊れないような SD カードを用意したいということですね。あの普通の2倍の値段するソニーの硬いチタン製らしいんですけどね、 SD カードを買ってみましたら、まあ、今のところね壊れておりません。あの標準よりももう標準今まで3ヶ月で壊れてしまっていたものがもう半年とかそれ以上もう1年近くなんなら使い続けてるんじゃないかなという気がします。だからあのコスト的には非常に安くなりましたよ、うん、だってあの3ヶ月にね、1万2000円とか従来のやつ1万2000円ぐらいだったんですけど半年で2万4000円じゃないですか。で今のやつはまあ大体2万5000円ぐらいですけどもはるかに半年を超えてずっと使い続けてますからとってもねいいなと思います。硬いんでなんか衝撃とかにもね強いみたいで、そう簡単にデータはおかしくならないし、それからねあと読み書きスピードがすごい速いですね。既製品とか既製品というか市中の普通の出回ってるやつと比べてもやっぱ倍の値段払うとすごいいいものができるんだなと思いまして、でこれは今後も使い続けたいおすすめの SD カードですね。まあこんだけ大量にあの書き出し読み込みっていうのは頻繁にするかどうか分かりません。それからですね、次、靴ですが、リーガルウォーカー2アイレットって書いてあります。これはあの私が靴があまりにもボロボロすぎましたんで福岡天神に行った時に、三越がありましたんで、じゃあまあボロボロの靴で三越行くかってそこでねあの買ったやつなんですけども、あの私すごい長い距離を歩くんですが、あの歩きやすいような靴ないですかと質問したらね、あいいものがございます、あの靴の裏にクッションが入ってもお客様のような方は絶対これ履いた方がいいですよとお勧めしていただいたものでして、すごいそれでね私のあのウォーキングは随分変わりましたね。もっと早くこれ使い始めるかよかったなって感じなんですけど、まあ、私の人生で一番高い、靴ですかね、28,600円というか、まあ、こんな高級な靴買ってもなと思ったんですが、やっぱね靴はねいいもん買った方がいいと思う。あのスーツはもう大学に入った時に買った安いやつをずっと使ってますけども、靴はやっぱこれはいい。アッパーに鹿革を使い、あれ鹿の革使ってんの、へえ、足の甲周りのフィット感を重視した作りなんで、そうなんですか、それ知らなかったけど、高反発性クッションを搭載して着地時の力を推進力に変えてスムーズな歩行に、従来はねもう歩いてると足の裏が痛くなって足があの棒になるっていう前に足の裏がもう潰れてぺちゃんこになって痛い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 みたいな感じだった、それでも頑張って歩いてたんですけど、それがなくなったんでね、あの長く歩いても疲れません。もう本当にねその通りですよ、あの三越の人にも頭が上がりません。それからですね、あとは、まあ、パソコンとかにしますかね、マイクロソフトサーフェスブック2ってのありますけども、あのパソコンは今ね2台実はあります。まず、まあ、2台とももう今家で使ってるんであれなんですが、まず1つはこちら、あのスーパーの割引シールを貼ってですね、デコレーションしました。なんか意識高い系パソコンを使う、MacBook とかで使う人は、あのここにこうシールとか貼りたがるって言うんですけど、私はあの文化あの気持ち悪いなと思って見てるんですけど、すいません、それ使ってる方いたら、あの、申し訳ないんですけど、私はね、そういうのが好きじゃないんで、あの、それをね、もう私はああいうのが嫌いだっていうのを自己表現としてですね、あの、ここにあの、こういうスーパーのダサいシールとか貼ってるんですけど、ちょっと飛行機のあの、ファーストクラスとか乗ってて仕事してるじゃないですか。そういう時に、これをやってると、さすがにみっともないっていうんで、あのこれはあの先代のパソコンなんですけども、あの新しいパソコンにはあのそういうものは貼っておりません。で、ちなみに2台あってですね、こっちは今何に使ってるかっていうと、主にゲーム実況とかをやるのに使っております。でこっちはあの動画編集を本来するのに使ってて、で、ダイヤ改正とかとんでもなく需要が逼迫している動画編集がもう追いつかないという時には、2台とも使ってということをやっております。普段持ち歩いてるのはこれだけです。このパソコンはね、あの、とても重いんですよ。もう1個ね、2キロはいかないかな。でもそれぐらいするんで、もうこれ2個持ってるとね、リュックサックが重くて、うわーって感じがしてくるんですけど、でもやっぱりもっと軽いものを使いたいなとは思いますよ。軽量のパソコンいっぱいあるけども、でもこの重いパソコンじゃないと、やっていけない。もうこれは、最高性能です。マイクロソフトのね。性能が一番いいやつじゃないと、読み込みとかに時間がかかったりとか、途中でフリーズしたりとかしたら、もうたまったもんじゃないんで、しっかりしたものと思っております。これはね、もともと世界一周旅行に行くにあたっていて、当たった。痛い。世界一周旅行に行くにあたって買ったんですけども、まあ、それがですね、さらに今度、この間、日本一周するにあたって、もっと大きいやつを買いました。本当はこれが一番いいやつだと思ったら、もっといいやつがあったの知らなかったんですけどね。
まあ、バッテリーとかが長時間持つようになってるんですけども、ずっと1年間使ってるとだんだん持ちが悪くなってくるんで、外用にと新しく更新したものです。確かに20万もいかなかったと思う。こっちが19万とかで、こっちが23万とかでなんか買ったような覚えがあります。便利に使っております。これまあちょっと大きくてね、面倒なんですけど、でも、小さいのと大きいのがちょうどこうありますんで、どっちが新しいか古いかっていうのは一目で見られる。まあ、これも大変助かりますね。このね、パソコンに変えた時も感動的でして、あらゆる操作が猛烈なスピードで変わってね、使い始めたのは大学3年の時でしたけど、今でも使ってるし、まあ、MacBook もいいって話なんで、ぜひ挑戦してみたいんですけども、なかなかね、Apple アレルギーがありまして、使うに、至りません。操作の方法もなんか難しそうっていうだけなんですけど、結構いいという話なんですが、いつも音楽作ってくれてるタックさんにもですね、またさらにいいパソコン出ましたんで、どうですかってこと言われてるんで、またパソコンなどは買ってみようかなとも思っております。ということで、まあ、他にも書いてはあるんですが、とりあえず今回はこの雑誌につきましてですね、皆さんにご覧に入れました。なんか他にもいくつか私の出てる雑誌あったと思いますよ。やっぱそういう、こういう雑誌の仕事とかってね、もう私が自分で担当してるんじゃないから、インタビューとかもちろん本人が受けて、ちゃんと、読者のことを考えて、しっかりしたことを喋ろうと思ってやってますが、何の雑誌にね、自分が出てるのかとか、よくわからない。これも私の、部下が送ってくれたものでして、それを見て、ほうほうと思って、これ、発案してですね、動画にネタにさせていただいたんです。でも、せっかく、これ雑誌もらったのかな？買ったのかしらわかんないです。買ったのかな？やつなんで、読んでみたら、他にもなんか私の使ってるやつあるわ。リコーシータとかね、360度カメラとか、そういうやつもあります。まあ、大体そんなところでしたかね。はい、じゃあ、どうもありがとうございました。